こんにちは。富士コム有限会社の倉沢でございます。弊社では落雷の危険を知らせる雷警報器サンダーメーターを取り扱っております。こちらのサンダーメーターは判断が非常に難しい、上空に晴れ間が見えている状態でも正確に判断、察知することが可能となっております。人の感覚ではなく、こちらのサンダーメーターを使って正確に判断すれば、落雷からの事故、防ぐことが、未然に防ぐことができるかと思いますので、ぜひご検討いただければと思います。詳しくは弊社ホームページ、お問い合わせは E メール、お電話、ファックスからお気軽にお問い合わせください。よろしくお願いいたします。